皆さんこんにちは。ゆうりゆうチャンネルのゆうりとゆうです。今日は何しに来たの？花火推しに公園に来たんだよね。はい、こんなにあります。花火始めます。スタート。花火じゃん。どキラキラで綺麗。もらっちゃダメ。ろうそく見つけた。煙が。30秒花火に挑戦。50秒花火に挑戦。
花火、最後の花火は巨大スーパーク。今までに比べたら大きい。線香花火の50本集めた。すごい煙。めっちゃめちゃ煙が。すごいね。